皆様の気持ち分かります。モチベーション上がる時もありますし、下がる時もあります。むしろ下がってる時多いです。皆さんこんにちは、書道家の平太賀です。今回の動画は文字が必ず上達する方法というテーマでお話をしていきたいと思います。今回この動画を最後までご覧いただくことによって、文字が上達するきっかけになったりですとか、モチベーションがアップするきっかけになる、そのような内容となっておりますので、ぜひ最後までご覧ください。そして普段以上にサクッと解説しておりますので、何かしながらですね、ラジオ感覚で聞いていただけますと嬉しいです。では早速本題に行きたいと思いますが、文字が必ず上達するために必要なこと、それはズバリ日常生活における時間投下量を増やすということです。たったそれだけと思ったそこのあなた、これがですね、本質オブ本質であり、一番の近道でございます。もちろんですね、巷では裏技であったりとか、コツであったりとか、これさえすれば大丈夫みたいな、そんなタイトルの動画がありますよね。もちろん私が出している動画もそれに付随してるんですけれども、もちろんそれも大事です。ポイント、コツ、裏技、いろんなことを知ることは大事なんですけれども、じゃあ一番何が上達に向けて必要なのか、どういったことをすれば最短で上達するのかと言いますと、努力量、つまり時間を費やすということだと私は思っております。何でもそうなんですけれども、とにかくそれに対して時間を費やすということが一番の近道だと思います。もちろんその中で間違った方向性、例えば自分自身が独学で勉強していて、自分の文字を何個も何個も書いてももちろんうまくはなりません。ですのでお手本しっかり用意して、それを真似するために時間を投下する、つまり正しい努力というものは必要です。ペンの持ち方一つもそうです。持ち方間違った状態で時間をたくさん費やしたって、それも意味はありません。なのでそういったところはしっかりと学んでいただくことが大切なんですけれども、ペンの持ち方しっかり、お手本の見方しっかり、そういったところのコツは私の動画でも普段配信しています。それを見ていただいて、そして自分の努力量につなげていただければと思うんですけれども、とにかくそれを見るだけでは意味がないということは各動画でもお話ししております。つまりインプットをしてアウトプットをする、そしてこのアウトプットの時間にどれだけ費やせるかっていうところが重要なんですね。私のコメント欄にもよくあるのが、練習してもしてもなかなかうまくなりません、どうしたらいいですかというコメントをいただくんですけれども、おそらくそういった方にとって自分の中では練習量たくさん費やしているかもしれません。ですが他の方から見ると、いやその時間でうまくなるわけないじゃんと思っているぐらいの時間の場合もございます。もちろんそうじゃない場合もあります。そうじゃない場合というのは、先ほどお伝えしたように正しい努力ができていない場合が多いです。ですのでそういった方は近所にある書道教室でもいいですし、オンラインスクール私運営しておりますので、そちら入っていただいてですね、第三者の目で見てもらうということをしましょう。自分自身はしっかりできているつもりなのに、意外とできていなかった部分であったりとか、逆に自分はできていないと思っていたところができていると言われたりですね、まあ、できているということが増えると、書くのが楽しいにつながってモチベーションアップにもなりますので、そういったところを知るためにもですね、第三者の目を返すという意味で書道教室でオンラインスクールに入っていただくということが非常に重要なのかなと思っております。そしてこの時間投下、時間というのは才能のある人ない人限らず本当に平等なものです。ですのでそこに対してどれだけ時間を投下したかが結果として現れると思います。まあ、書道において創作臨書があったりしますが、創作においてはですね、枚数を書けば書くほど良くなるかというと、実はそうでもなかったりする部分はあるんですけれども、臨書であれば書けば書くほど必ず上手くなると思いますし、なおかつですね、教育書道においても同様のことが言えると思います。お手本を見て真似して、空間の捉え方、余白の見方、そして選出、いろんなところを意識してたくさん時間を投下するからこそ文字が上達するという形になります。私もですねこんなお話をしておりますが、自分自身修行中の身でございますので、そういったことを意識しながら日々練習をしております。臨書する上でもですね、この臨書をするときはこういったところを学ぼうですとか、この練習をするときにはここを意識しようとか、目的を決めながらとにかく練習をこなす、これを日々行っております。こうすることによって自分が何ができていなくて何ができるようになったかというところが明確化しますし、なおかつですね、そこが一つ一つクリアしていく感覚、これが楽しいにつながる、モチベーションにつながるになってきますので、そういったところはですね、ぜひがむしゃらに今しているよっていう方は決めていくのは一ついいのかもしれないですね。そういったところをしっかりと決めていきましょう。まあ、そこをお勧めします。ということで、今回ですね、もう超サクッとお話をさせていただきましたが、文字が必ず上達する方法ということでお話をさせていただきました。それはズバリ
間を投下するということなんですけれども、とにかく努力を継続するということですね。努力は裏切らないという言葉や、継続は力なりという言葉はございます。まさにその通りだと思います。正しい努力をすれば必ず結果はついてきますし、もちろんその結果っていうのはいろんな努力の方法を試して、例えば10個試して1個ハマってその努力が実ったみたいな形の感覚になっていくといいと思います。一つ努力してうまくいかなかったからといってそれで終わりっていう方非常に多いですけれども、そうではありません。この努力が無理だったら次はこの努力、この努力が無理だったら次はこの努力みたいな形でいろんな方法を試していって、頑張ってみてください。そして試すために必要なところが時間投下でございます。この時間をいかに使うのか、日常の中でどれだけ文字に集中できるのかというところを意識してみてください。ちなみに参考までに、私は普段職業として書家という職業をしておりますので、毛筆硬筆に限らずですね、1日 2,3 時間は練習の時間として確保しております。プラスお手本を書く時間とか含めますと、多い時で1日中書いてる時もありますし、とにかくですね、少なくとも自分自身の鍛錬のために 2,3 時間、夜中の時間あんまり良くないんですけどね、夜中に確保してやるようにしてます。そういったところをですね、いかに確保できるか、その確保してまでも上手くなりたいのか、それともただただ楽して上手くなりたいのか、ここで明確に運命が分かれます。自分自身が少しでも努力をして頑張りたいなと思ったら、やはり時間を投下して頑張ってみてください。もう楽したいなっていう方、もう楽する思考だけだと絶対にうまくならないと思いますので、効率化を考えることは大事だけれども、努力をするということは怠らないということは、一緒に頑張ってまいりましょう。私も先ほども申し上げましたが、修行中の身でございます。一緒にですね、皆様の気持ち分かります。モチベーション上がる時もありますし、下がる時もあります。むしろ下がってる時多いです。だけども、そんな中でもとにかく書く、そうすれば大抵のことが解決できます。とにかく書いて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 るうちに、ああなんでこんなこと悩んでたんだっていう風になってまいりますので、とにかく文字を書く、文字を上達したい人は書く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 、それをですね一生懸命やってまいりましょう。ということで、最後書くという言葉はたくさん言いましたが、いかがでしたでしょうか。ぜひですね、一緒に頑張ってまいりましょう。お知らせです。私が運営する書道美文字のオンラインスクールカリグラフィアにて、月額1200円のお手本ダウンロードし放題サービスというものが追加になりました。こちらのお手本に関しては、大筆、小筆、ボールペン3種類があり、すでに150種類以上のものが完備されております。さらにはですね、お手本をダウンロードして独学で学ぶだけではなくて、毎月1回推奨課題のライブ講義というものがございます。そちらに参加することが可能。そして本日のコラムということで、私自身がですね、会員限定で発信しているコラムを閲覧できるという形で、サービス満点の内容となっております。よければですね、概要欄にリンク貼っておりますので、興味のある方はぜひですね、お問い合わせいただければと思います。それではまたどこかでお会いできることを楽しみにしております。さようなら。